場にはこう上がってる感じがしますけど、まだでも1着は取れてないんで、まあ、1着を取るためにはやってるんですけど、はい、なかなか取れずじまい、はい、いつぐらいだろう、5月ぐらいだろう、6月の、あ、6月にセーベルだ、はい、その後転んだの、最終日に転んで、はい、そこからすごく肩を打撲してて、ずっとなんか引きずったまんまで、8月ぐらいからはもう調子良くなった。そうなんですね、はい、そこからは車試験の時は調子は良かったんですけど、はいはい、微妙に自転車のズレがあって、はいはいはい、それを修正してからはすごく楽になったんです。そうなんですね。フェアバンなんかは、ね、まあ、決勝は乗れませんでしたけど、そうですね、はい、もう前日に、はい、一応、まあ、よく見えてました。まあ、ここに来てだいぶ間が空いてたから、はい、13日ありましたね、はいはい、練習してるおかげで、はい、別府の追加も逃したし追い込みすぎて、いやもう街道練習行ってたら、あ、その間に電話かかってきて、着信だって、はい、かけたんですけど、はい、もう次の人に回りました。無残には、こうなったらその分を松坂で取り返すしかないもちろんですよね倍稼いでもらわないと、倍稼ぐって言ったら決勝取らないとまずいですよ。いや、思ってくださいよ決勝乗ったら2月ぐらいしかないから、あー、そうか、なかなか S 級の決勝は厳しいですね。でもね、先に乗ってらっしゃるし、まあ、諦めず、とりあえず明日初戦を頑張る、猪俣君と頑張って次につなげていきます。まあ、あと一丸支部長にいじめられないように、もういじられキャラだ、はい、なんかやたらあの、まあ、前期の支部長の時から、はい、やたらなんかちょっかい出してくるんですよ、絡まれる、絡んでくるんです。あいつは今回ちょっと撃退しないかなそのストレスに負けず頑張りますか。わかりました。ありがとうございます。じゃあ宿舎生活が肝ですね。宿舎生活、はい、あの部屋見たらワニブチ、僕、一丸の3人目の。濃いですね。濃いって言っていいんでしょうか。多分消灯9時台です。もうなんか試合の話よりもなんか支部の話になっちゃうんです。そうですね。もう地区プロもあの来月控えてます。はい、はい、その準備も。名古屋でね、あの白井さんは地区プロでどういう。僕はあの発想相手、鉄砲打ち。なるほど。じゃあその辺もちょっと注目の一つ。ちょっと、はい、あの結構難しい仕事なので、ね、はい、勉強して頑張ります。自慢の写真の方はどうですか。写真が撮っとる暇ないです。あ、そうですか。